こんにちは。どこでもスカートで旅するちえるです。今回訪れたのは愛知県犬山市、ホテルインディゴ犬山裏公園に一泊してきました。エントランスは竹林に囲まれていて、なんだかミステリアスな雰囲気。2022年3月にオープンしたまだ新しいホテルです。早速中に入ってみましょう。中に入ると目に飛び込んでくるのは犬山城。ホテルインディゴはネイバーフッドとのつながりを大切にしているホテルで、こちらの窓は隣接する裏公園にある国宝城庵の窓を表しているそうです。レセプションのアートウォールは鵜飼からインスパイアされているデザインです。そしてこちらのソファースペースは座るとちょうど犬山城が目の前に見えます。カーペットの模様は木曽川、テーブルの黒い三角模様は鮎を表現しているそうです。インテリア一つ一つにネイバーフッドである犬山に対するこだわりを感じます。ルームキーもウッディで素敵です。それではお部屋に向かいましょう。エレベーターホールも和モダンな雰囲気で素敵。ここからもバッチリ犬山城が見えました。こちらが本日の私のお部屋です。はい、それではお部屋の方に入りました。じゃあ早速ルームツアー行ってみよう。じゃあとっても広いんですけれども、まずメインのお部屋から。今回のお部屋はこんな感じでございます。素敵。こちらのお部屋、裏クエンスイートでございます。ベッド側の壁には犬山城が描かれております。他にもね、城下町だったり、下の方は木曽川を表しているそうです。こちらのライトも鵜飼を表しているそうです。ベッド周りの設備は内線電話とティッシュが置いてあります。でベッドサイトでコンセントも USB もあるので、寝ながらスマホの充電も可能ですし、あとライトの調整だとかカーテンの開け閉めなど、こちらでね、いろいろと調整できるようになっております。こちらの棚のカラーリングも可愛いですよね。なんか電電太鼓とジョアの窓を表してるんだったかな。ちょっと開けてみましょう。こちら空っぽですね。はい、棚はね、空っぽでした。反対側のベッドサイドでもランプもありますし、コンセントやライティングの調整など可能です。あとはスピーカーとか時計も置いてありますね。でこちらの襖なんですけれども、壁に対して平行になっていなくてちょっと斜めってますよね。これはね、あの部屋を広く見せるための工夫だそうです。さらに窓際に一人用のソファーが置いてあります。こちらの配色も素敵。ベッドからちょうど反対側に大きなテレビもついております。はい、つけるとこんな感じで、まあ、ホテルの案内だとかいろんな機能があるんですけれども、大浴場の混雑状況もこちらで確認できます。でこちらね、スマートテレビになっていまして、まあ自分のアカウントがあればネットフリックスやプライムビデオなど動画配信アプリを楽しむことができます。そしてね、このテレビの下の壁には犬山祭りのからくりの仕掛けが書いてあるそうです。でこういったところもね、カラフルですごいおしゃれです。でこちらのスペースはリビングスペースな感じになっていて、ゆったりくつろげるソファーとテーブルがあります。こちらもね、配色がすごい可愛いです。このクッションの感じとかもね、本当に可愛くて、インテリア好きな方とかには特に刺さると思います。このホテルテーブルも2段階になっていてちょっと面白いですよね。こちらにもなんかいろいろ載ってますね。これは犬山名物げんこつ飴だそうです。後でいただきます。こちらが犬山のキャラクターのぬいぐるみですね。可愛い。こちらはね、でんでん太鼓だそうです。じゃあこっち側を見ていきましょう。空気清浄機も立派なものが置いてあります。でゴミ箱もウッディな素材に覆われていて、すごい生活感を隠す工夫が上手にされています。でこちらはミニバースペース。ティーセットも素敵ですね。犬山焼きって言ってたかな。下の段には、ミネラルウォーターが2本。これもデザインがすっごい可愛いですね。で横にはね、このネスプレッソのコーヒーマシンがあります。4種類のコーヒーが楽しめます。でこちらの引き出しも開けてみましょう。はい、1段目はね、こんな感じです。こちらもグラス類と、これはハーブティーですかね。すごい美味しそう。そしてコースターだとか、これもコースターかな？いろいろ用意されてます。あとはマグカップや、マドラー栓抜き、ワインオープナー、スプーン等が入っております。
で、2段目は、はい、こちらを開けると冷蔵庫が入っていました。はい、こちらはこんな感じで飲み物がたくさん入っておりますが、まあおそらくね、こちらは有料だと思います。こちらはね、お菓子類が入っておりますね。で、この下、あ、こちらにはね、湯沸かしポットが入っておりました。さらにこちらは、はい、こちらにも有料のお酒類ですね、入っております。じゃあ最後こちら、あ、こちらはね、特に何も入っていないので、まあ自分の好きなものもしまえると思います。じゃあこんな感じで、とっても素敵なね、犬山らしいお部屋となっております。じゃあテラスに出てみる前に、先にこの入り口側と、こちらのスペースを見ていきたいと思います。まずこの中見ていきましょうか。こちらね、バスローブ、すごい気持ちいい素材のものが2つあります。で、ハンガーもたくさんあるので、自分のお洋服もかけられますし、奥にはね、浴衣の上に着る羽織がかけられております。あとバゲージラックもございます。そして下にはスリッパと下駄が用意されております。で、セーフティーボックスと、その下がね、棚になっています。はい、こちらにはね、浴衣が入っておりました。あとはなんかね、袋もありますね。お風呂行く時とかに使えそうな感じの袋があります。で、こちらの段はパジャマと、そしてアイロンが入っております。パジャマも可愛い。この辺はね、後でちゃんとまた着てみたいと思います。はい、そしてこちらが全身鏡になっております。今日のね、コーデはこの素敵なホテルに合うようにちょっと配色にこだわってみました。で、こちらのスペースも見ていきましょう。まずこちら洗面所ですね。洗面所もすごい広々としています。で、こちらには卓上ミラースイッチがあるので、おそらくね、コンセント挿したらこう女優ライトが出るタイプですね。そしてこちら石鹸かな、ボディーバーって書いてあります。そしてマウスウォッシュで、ボディーウォッシュとボディーローション、うがい用コップだとかタオル類、ティッシュが置いてあります。で、その下の棚にはね、たっぷりとタオルが用意されております。バスタオルとフェイスタオルかな。で、ここはおそらくアメニティですね。こちらシェーバー、カミソリですね。これなんだろう。もう開けてみるといろいろ入ってました。コットン、シャワーキャップ、ソーイングセット、糸ようじ、シェービングクリームに綿棒に、お、すごい、爪やすりとウッドスティックまで至れり尽くせりでたくさん入っております。これなんだろうね。これがコームでした。あとはボディタオルとデンタルキット、歯ブラシですね。こんな感じでいろいろ入っておりました。さらにその横はヘアドライヤー。こちらは最近人気のサロニアさんのヘアドライヤーでした。下にね、ゴミ箱もあるんですが、やはりね、しっかりと生活感が隠れています。あと体重計までありました。ちょっと乗るのが怖いけど、せっかくだから久しぶりに乗ろうかな。で、このね、洗面所から仕切りなしでバスルームがある感じですね。特にね、カーテンとかもない、ちょっと海外っぽい雰囲気です。すごいバスタブも広いです。で、こちらシャワーになっているそうです。はい、そしてシャワールームもまた別でございます。上からレインシャワーが出たり、取り外し効くタイプのシャワーもございます。で、シャンプー、コンディショナー、ボディウォッシュも揃っております。あと座るところもあります。じゃあ水圧チェック行ってみましょう。こんな感じですけど、これ多分ね、水圧変えられるタイプですね。ちょっと押してみる。お、これ結構強め。おお、かなり強め。うん、いろいろね、こうやって変えられるタイプで、強い水圧も優しい水圧もございます。で、このお隣がね、トイレですね。はい、お手洗いはこんな感じですね。トイレの模様もおしゃれです。この部屋の設備もしっかりしております。じゃあメインのお部屋に戻ってきまして、最後はこちらですね。もうね、一面が窓になっているんですけれども、お楽しみのテラスに出てみましょう。はい、見てください、開放的なテラスです。そしてなんとなんとなんと、お部屋から犬山城が見えるんです。めっちゃ素敵ですよね。さらにね、こっちに目線を移しますと木曽川が見れます。で、テラスね、ものすごい広いんですけど、ここにもね、ソファーがあるので、ゆっくり座って景色を楽しむことができます。それではホテル内を探検してみたいと思います。まずこちらはザ・バー・ヨヤマ。犬山祭りの名物、からくり人形を乗せた13基の山や
国宝茶室ジョアンに残る暦張りをモチーフにしたインテリアが光るラウンジバーです。照明の提灯は犬山祭りの夜山が集合したイメージ。もちろん犬山城も堪能できます。そしてこちらはインディゴホームキッチン山テラス。犬山城城下町にある古民家の内装がモチーフになっています。オープンキッチンが閉まっている際の立派な家紋も見どころです。テラス席もございます。このテラスは自由に出入りできて、水辺は犬山城をきれいに反射するようにできているらしいです。こちらはリゾートセンターです。ショップには犬山ならではのこだわりのアイテムなどが揃っていました。愛知県だけではなく全国のアイテムもありました。そしてホテルインディゴでは、ホテルで働く方をスタッフとは呼ばず、ネイバーフットホストと呼びます。ネイバーフットを好きになってもらうための大切な役割を担うという理由からそう呼ぶみたいです。ユニフォームにも外観と同じオレンジやベージュが使われていて、こだわりを感じます。皆さんに興味持ってもらえて、特にこのスカーフが、かわいいよく声かけていただけるので嬉しいです。そして大浴場も今回特別に撮影させていただきました。犬山唯一の天然温泉、白堤の湯。美肌効果があるというお肌に優しい泉質です。山の空気に触れる開放感あふれる露天風呂。庭園の眺めも素敵でした。浴室内ではヒーリングミュージックがかかっています。シャンプー、コンディショナー、ボディーソープも完備。ドライサウナもあるので、旅の疲れを汗を流してリフレッシュできます。ちゃんと水風呂もありました。脱衣所にも座って休憩できるスペースもあって快適でした。飲料水やメイク落とし、洗顔、化粧水、乳液、いい香りのおしぼりもありました。タオルも用意されているので、手ぶらで来ることができるのも嬉しいです。そしてこちらはフィットネスセンター。24時間オープンの宿泊者限定ジムです。電気を最小限に使用し、代わりに水力を利用した地球にも優しい最先端のマシンやヨガマットまで揃っています。こちらのモニターでメニューを組むこともできます。そして隣接する裏久園に来てみました。こちらホテルの鍵を見せることで無料で入れます。中は立派な日本庭園で結構広いです。見どころも多いのですが、今日は時間もないので、やはり一番の見どころ、国宝茶室ジョアンを見に行きます。ジョアンは1618年頃に織田浦久斎が建てた茶室です。現存する国宝茶席3名席の一つです。ホテルインディゴで見かけたモチーフの丸い窓や暦張りも発見できました。隣接する旧正殿院書院も重要文化財に指定されています。ブラク園では有料で抹茶とお菓子をいただける場所もあるのですが、この日は時間が遅かったのでちょっと間に合いませんでした。私はこの辺りの歴史はそんなに詳しくなかったのですが、ホテルインディゴでネイバーフットホストの方にいろいろ教えていただいたおかげで楽しんで回ることができました。じゃあちょっとね、夕飯まで少しお時間もあるので、ゆっくりコーヒーでもいただきたいと思います。うん、おいしい。じゃあこのげんこつ飴もいただいてみましょう。綺麗だから開けちゃうのもったいないけど、ちょっとね、小腹も空いたのでいただいてみましょうか。あ、こんな感じで入っておりました。私これちっちゃい時めっちゃ好きだったやつかも。きな粉がね、まぶした飴が入ってます。うん、懐かしい味。きな粉の素朴な甘さとちょっと硬いこの飴がね、なんか童心を思い出します。ちっちゃい時めっちゃ食べたやつだ。犬山名物だったんだね。ビタミンやミネラル豊富なきな粉、黒糖ごまなど体に優しい材料をたっぷりと使い、心を込めて手作りしましたって書いてあります。コーヒーのお供にもちょうどいいですね。
ちょっと Wi-Fi の方をスピードテストしていきましょう。はい、こんな感じでかなり爆速です。今日はあと1時間後ぐらいにディナーもね予約してるので、ちょっとねしばらくのんびりしたいと思います。さあ、部屋から見える景色もライトアップが始まってこんな感じ。犬山城も綺麗ですね。木曽川の方も夕焼けがいい感じです。ディナーはインディゴホームキッチン山テラスで。地元愛知岐阜の厳選された食材を使用したコース料理やアラカルトメニューもいただけます。ドリンクは白ワインにしました。乾杯。犬山城を眺めながら飲む白ワイン最高です。今回は黒松というコースをいただきます。アミューズは生ハムとチェリートマトのキャラメリゼ、リンゴ飴みたいで可愛い、ごまをまぶした甘くて香ばしいキャラメリゼを砕くと中からトマトがプチッと出てきて新食感。これめちゃくちゃ美味しかったのでお祭りの屋台とかで売ってほしいです。卵黄のラビオリ、スープの中に大きなラビオリが入っています。2種類のチーズやトリュフも使われていて香りがとても良かったです。パンもいただきました。お次はインディゴ風カプレーゼ、トマトシフォンやトマトパウダーが添えられています。トマトコンソメとカツオだしを使ったお出汁をかけていただきます。温かいカプレーゼなんて斬新。トマトのシフォンをお出汁に浸して食べるのも美味しかったです。新鮮なサバとワカメのクラッカー、周りにあるのは卵黄、セロリ、ガーリックのソースです。シンプルな味付けで新鮮なサバだからこそできるお味でした。甘鯛のマカダミアナッツ揚げ、表面カリカリ中ふっくら、家族全員絶賛するほど美味しかったです。こちらのお好きな取ってるお色を選んでいただきましたら、メインのお肉をお召し上がりいただきたいと思っております。じゃあピンクで。メインは2種類から選べて、私はトラディショナルオッソブーコフレッシュタリアテッレパスタにしました。もう一つは和牛フィレです。お肉はスッとフォークが入るぐらい柔らかくて、口に入れた瞬間ホロホロでした。パスタも入っていて、お肉のソースと絡めると本当に絶品でした。デザートは場所をテラス席に移していただきます。夜のテラスは水辺に犬山城のライトアップが反射してとっても素敵です。テーブルのライトも幻想的でした。デザートはリンゴのタルト仕立て、中にはアールグレーのパンナコッタやキャラメルも入っていて、リンゴと合わせて食べるとまるでタルトのようなお味でした。食後は温かいカフェラテもいただきました。犬山城を眺めながら最高のディナーでした。食後は少しお散歩しました。テラスからそのまま出かけられます。ライトアップされた犬山城を眺めながら幻想的な光景でした。振り向くと同じくライトアップされたホテルインディゴも素敵です。夜の竹林は不思議な雰囲気で、なんだかタイムスリップしたような気分になります。昼と夜で違った魅力を感じました。ザ・バー・ヨヤマにも来てみました。ランタンの明かりがムーディーです。シグネチャーカクテルブラックナイトを作っていただきました。抹茶ベースのカクテルでした。おつまみにポテトチップスもいただきました。器も素敵で本当に抹茶を飲んでいるみたいです。ブランデーも使われているので大人なお味でした。結構なお手前でした。はい、浴衣に着替えました。すごい可愛い浴衣。この袖の色がね、左右で違うのがすごい可愛いですね。じゃあ浴衣に着替えたところでお風呂行ってきます。お風呂は夜の雰囲気も素敵でのんびりできました。カモミールにしようかな。あ、美味しいカモミールティー。今日はね、夕飯でも飲んだし、その後バーも行ったので、もう今日はね、ちょっと休館日ということで、晩酌タイムは抜きにして、
もうね、結構いい時間にもなってしまったので、このままね、寝ようかなと思います。筋骨飴。そうそう、ちなみにね、今回ね、私地元愛知県で、あの実家ね、近いので家族で来てるんですけれども、まあ、YouTube のね、撮影もあるのでっていうことで、2部屋用意していただきました。なので、こんな素敵な部屋を一人で貸し切り状態でございます。あ、そうだ、今回ね、あの招待していただいてこちらに泊まってるんですけども、このね、ぬやむのキャラクターとこちらのね、電天太鼓は本来ね、お部屋にはついてないそうです。ただね、あの1階の売店で購入できるということで紹介させていただきました。これすごいんだよ。こんな感じで笛になってて、笛を吹くとね、こちらが動くようになってます。で、このね、犬山のキャラクターはワンマルくんっていうそうです。かわいいですよね。明日犬山観光出かけるので連れて行こうと思います。あ、でね、犬山城のライトアップ10時で終わるってことで、もう終わってますね。はい、見えはするけど、もうね、ライトアップは終わって真っ暗になってます。はい、今日も歯ブラシがでかい。でかいけど、柔らかめの毛質ですごい磨きやすい。持ち手の安定感も良きです。じゃあそろそろ寝ようと思います。ちなみに浴衣だけじゃなくて、パジャマもあるので、パジャマに着替えました。パジャマもね、かわいいし、すっごい今日心地いいの。じゃあ、いつもの行きまーす。1、おぉ。ちょうど1ロールでーす。じゃあ、寝ましょうかね。どっちで寝ようか迷ったけど、この、犬山城近くで寝ようと思います。じゃあ、おやすみなさーい。ございます。それは行ってきます。よし、サクッとメイクして朝ごはん行きます。すごい鏡も大きいし、スペースも広くてメイクしやすい。なんかここの朝食ね、クロワッサンが有名で、あのマツコの知らない世界でも紹介されたみたいで、すごいね、楽しみなんですよ、それが。よし、準備できたので朝ごはん行ってきます。朝食もインディゴホームキッチン山テラスで、気持ちのいい朝なのでテラス席でいただきます。朝食は和食と洋食で選べて、私は洋食にしました。オムレツとグラタン、グリル野菜、ウインナー煮込み。和食の方はこんな感じです。焼き魚にいろんなおかず、卵に天ぷら、お刺身など。ご飯と赤だしもついています。そしてなんとなんと、さらにビュッフェもついています。生ハムやサーモンの食べ比べなど、朝から豪華な内容です。こちらが大人気のクロワッサン。クロワッサン以外のパンも美味しそうです。あんなにおかずがあるのに、ビュッフェにもデリがあります。デザートまでありました。グリーンスムージーもついていたので、こちらからいただきます。そしてビュッフェで取ってきたサラダからベジファーストでいただきます。サーモンも添えて朝から豪華です。オムレツもふわふわで美味しかったです。グラタンだと思っていたけど、中にマッシュポテトやお肉も入っていました。ビュッフェなくてもいいくらいのボリュームです。楽しみにしていたクロワッサンをいただきます。結構大きいです。
こちらはフランスのベーカリー&カフェゴントランシェリアのクロワッサンです。東海でいただけるのはここだけ。上質なバターの風味がデラウマー。他のパンも絶品でした。最高の朝食でした。カフェラテを頼んだらこんなに可愛いラテアートが。ちょっと体も冷えたので室内でいただきました。じゃあちょっと朝のお散歩行ってきます。今日も犬山城が綺麗。朝の澄んだ空気がとても気持ちよかったです。夜も朝もどちらの雰囲気も魅力的でした。ホテルインディゴ犬山裏クエのレオさんにちょっと質問したいと思います。おはようございます。おはようございます。こちらのホテルのおすすめポイントがあれば教えてください。そうですね、おすすめポイントで言うと、まず私の後ろにある国宝犬山城なんですが、はい、このホテルは本当に綺麗なビューがありますので、はい、この国宝犬山城と隣にある国宝茶室ジョアンが有する裏クエン、はい、または木曽川もお部屋から見れますので、本当にあの朝からカーテンが開いてとても素敵な気分にさせる部屋となっております。でもう一つはこのインディゴホームキッチン山テラスというレストランなんですけど、はい、でランチとディナーは宿泊者でなくても楽しみいただけますので、はい、ぜひウェブサイトのメニューをご覧いただき、はい、食べに来てください。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、そろそろチェックアウトの11時ということで、今回もホテルインディゴ犬山裏クエンさんに宿泊した感想をまとめたいと思います。もうね、本当に素敵な宿泊になりました。私ね、このホテルインディゴさんのグループすごい前から気になってて、泊まってみたいなと思ってたので、今回ね、この新しく今年できたばかりの犬山に宿泊することができて本当に嬉しかったです。まあ、やはりね、このホテルインディゴさんはこのネイバーフットを大切にしているってことで、ホテルのね、いろんなところから犬山城が見れたのも感動しましたし、まあ、それだけじゃなくてね、こう内装、まあ、インテリアとかね、いろんなところにこう犬山らしさを取り入れていて、そこがね、すごく面白いなと思いました。すごくね、高級感はあるんですけど、その中にね、そういう地域の温かみを感じるのはすごくね、素敵だなと思います。で、夕食も朝食も本当に美味しかったですし、あの大浴場もね、温泉が気持ちよくて、ホテルから一歩も出なくても楽しめるホテルです。で、価格帯はね、日付にもよるから難しいので、もう一例として挙げておきます。本日のお日にちでこの裏クエンスイート、こちらね、一番いいお部屋なんですけど、こちらで取った場合1泊1名5万2000円ぐらいですね。2名だと7万2000円ぐらいということで、1人当たりの価格が少し下がります。で、エキストラベッドも入れられるらしいんですけど、基本的には2名のお部屋ですね。でもね、あとね、3万円台から宿泊できるお部屋もありますし、でそしてね、こちらのインターコンチネンタルホテルズグループさんに登録すると、簡易価格でちょっとお得に泊まることもできます。で、この簡易登録ね、無料ですので、もしね、泊まりたいなって方はこちら登録してから宿泊することをお勧めします。また概要欄の方に公式ホームページや、あとね、あのインスタグラムもすごい素敵に更新されてるので、そちらも貼っておくので、よかったらチェックしてみてください。あ、じゃあ名残惜しいけど、そろそろチェックアウトしたいと思います。最後まで見ていただいてありがとうございました。よかったら高評価押していただけると嬉しいです。で、このチャンネルではこういったホテルレビューや旅の動画たくさんお届けしておりますので、よかったらチャンネル登録してまた見てください。では